皆さんこんにちは、ジーナでーす。今日は前回の続きいきましょう。今週のコンビニ新商品のパンとスイーツの後編をお送りしたいと思います。買ってきた商品はこちら。早速食べていきましょう。はい、ではこちらからいきましょう。セブンイレブンの新商品です。ミニドラいちごレアチーズ。はい、こちらもう新作出てきましたね。前回はチョコレート味、このちっちゃいサイズで 159.84 円、まあ約160円、高いんじゃねって話をして、食べてみたら美味しいじゃんっていう、これだったら160円出してもいいかもっていうことで終わったあのチョコレート味ですが、今回新作いちごレアチーズが出てきました。お値段ね、同じです、 159.84 円。はい、中出すとこんな感じです。中にはいちごクリームとチーズクリームが入っています。はい、断面はこんな感じ、小さいんですけど生地に対してクリームが多いんですよね。美味しい。でもね、個人的にはチョコレートほどの感動はなかったな。結構ね、しっかりめのクリームです。柔らかいんだけど適度にねっとりしていて、結構濃厚さも感じるクリームなんだけど、味はそこまで濃厚じゃないですね、うん、このクリームのねっとり感はいいんですけどね、うん、まあ美味しいは美味しい、でも160円はちょっと高い、私はそう思いました。はい、引き続きセブンイレブンです。ニューヨークチーズケーキ。はい、中出すとこんな感じ、裏面びっちりクッキーがついてます。美味しそう。うん、濃厚、美味しい。噛んですぐの一口目の食感よりも噛み進めるとどんどんねっとりしていくような食感ですね。最初一口目はあれそうでもないかなと思ったんですけど、だんだんうわ濃厚だわって感じるような、そんな味と食感です。ただ残念なのがちょっとね、こんだけクッキーがびっちりついてるんですけど、クッキーの食感はねあんまりないですね。クッキー生地自体はすごく柔らかくって、もう食感としてはこのチーズケーキ生地のねっとり感の方が強いです。もう超しっとり超ねっとりの濃厚チーズケーキ生地ですね。うん、クッキー生地はね味もそんなにしないです。なんかこれすごいバターが配合されたクッキーらしいんですけど、そのバター感はあるんでしょうけど、全部ねこのチーズの香りにねかき消されてる感じですね。なんかせっかくこんだけびっちりついてるんだけど、クッキーの存在感はあまりないです。でもチーズケーキ生地は濃厚で美味しい。はい、ニューヨークチーズケーキですね。クッキー生地がちょっと目立たないのが残念ですが、生地は美味しいですね。濃厚なチーズケーキが好きな方はぜひ試してみてください。はい、引き続きセブンイレブンです。ポップコーンインカップショコラキャラメル。はい、もうおなじみのって言っちゃっていいでしょうね。コイデスコラボから始まり、このポップコーンを混ぜて食べるタイプのカップデザートです。はい、蓋を開けるとキャラメルポップコーンが入っていて、そしてフレークチョコ、キャラメルホイップクリーム、そしてショコラムースにキャラメルプリンが下に入っています。じゃあまずはポップコーンなしで食べてみますね。うん、あのね、キャラメルとチョコレートが1対1同レベルできますね。どっちが強いかなと思ったんですけど、あ、でもね、今一番上のフレークチョコ食べなかったから、これを入れるとチョコレートが勝つのかな。うん、若干チョコ優勢って感じですかね。でもね、キャラメルもしっかり届きますね。でもね、ここにキャラメルポップコーンがいますからね、これをちょっとじゃあ一緒に入れて食べてみます。で、混ぜる。うん、おいしい。一緒に食べるとやっぱね、キャラメルがきますね。ポップコーンのね、キャラメルの風味がすごい強いんで、それを噛み砕くうちにどんどんキャラメル感が強くなっていく。で、その周りにチョコレートがしっかりいる感じです。チョコレートも決して弱くないんですけど、キャラメルがより強いっていう感じですね。
でポップコーンが相変わらずサクサクでね、この食感がすごくいいです。キャラメル味もチョコレート味も濃厚なのがね、またいいです。はい、こちらおなじみポップコーンを混ぜて食べるカップデザート、今回はショコラキャラメル。チョコレートもキャラメルもね、しっかり効いてて美味しいです。ぜひ試してみてください。はい、こちらもセブンイレブンです。カカオニブとジャンドゥヤのブラウニー。これ同じの前ありましたよね。でもなんかもう忘れちゃったんで改めて食べてみましょう。はい、中出すとこんな感じ。触った感じはね、結構しっかりめのねコーティングです。はい、断面こんな感じです。中にチョコレートのスポンジ生地のようなものとクリームも見えますね。うん、おいしい。さっきあのコーティングがしっかりめって言った通りね、まず周りのチョコレートがすごい濃厚なんですよ。でも中のスポンジ生地も噛めば噛むほどチョコレートがね溶け出してくるような濃厚さがあって、外側のパリッとした食感も中のふわっとした食感の違いもいいし、とにかくね味が濃厚でいろんな食感があってすごく美味しいです。またね、表面のカカオニムがねプチプチしてて、それもいい感じ。うん、こういうあのスポンジ生地にチョコレートをコーティングしてる系のものって結構あると思うんですけど、大抵ね中身が味が薄かったりするんですよ。これはね周りも濃厚なんだけど内側もねしっかり濃厚なのがいいですね。はい、セブンの焼き菓子結構当たりが続いてますが、今回のこれもねおすすめですね。チョコ好きさんぜひ試してみてください。はい、じゃあローソン行きましょう。ワパフェいちご。本当はこれじゃなくてね、栗心地モンブランが欲しかったんですけど買えなかった。また負けちゃいましたね。いつもなんかねローソンは買えないんですよ。買いたいものが絶対近所に同業者がいる、このコンビニ新商品にデビューしてる YouTuber がいると思っている。はい、蓋を開けると一番上にいちご、これハーフいちごですね。で、ホイップクリーム、でその下にあんこがいて、スポンジがいて、これいちごのムースかな。一番下にいちごソースらしいものが見えますね。ちょっともう一気にいきますよ。うん、あ、もうこの中で和の要素ってあんこぐらいしかないんですけどね。でもね一気に食べるとやっぱ和ですね。でも一番強いのはあんこじゃなくっていちごですね。やっぱいちごのね、この多分ムースと一番下のソースがすっごい濃厚で、その甘酸っぱい香りがね一番強くきます。なんだけどあんこが入るだけでねもう一気に和になりますね。いちご大福味。じゃあちょっといちごと一緒に食べましょう。うん、いちごが入るとさらにねいちごの風味が増すんだけど、やっぱりあの加工されたいちごの味と生のいちごの味って全然違うからね、美味しいです。バレンタインで終わったんですけどね、なんか適度にチョコレートも残っていて、でなんか1月のいちごがまた戻ってきてる感じもあって、もうそろそろねひな祭りですからね、またなんかそういういちご系とか、私はあの桜味がすごい好きなんでね、そろそろその桜味もどんどん出てくるのがすごい楽しみです。これもちょっとひな祭り地区ですけど、ホイップもりもりですごくね甘くて美味しいです。いちごの風味も強い。でもねあんこが入ってるだけでなんか締まるというか、タイトル通り和パフェですね。いちご好きの方ぜひ試してみてください。はい、引き続きローソンです。台湾カステラ、まあ、これも再登場ですよね。リニューアルなんですかね。はい、中出すとこんな感じ。これね前もそうだったんですけど、こう押さえてないとねだんだんこう広がってくる感じがあってね、ちょっとそこはあのまとまりがないっちゃまとまりがないんですが、こうふわふわ柔らかい生地です。はい、断面はこんな感じです。うん、相変わらずふわふわ。食べるほどのシュワシュワ感はないけど、普通のカステラよりはもうもっとふわふわでシュワシュワ、もう口の中に入れるとシューッとなくなってしまうようなふわふわ感なんですが、あと口にしっかりコクが残ります。でこのクリームも食感軽いんだけど味は濃厚でね、ちょっとミルク的なコクがありますね。うん、はい、久々ローソンの台湾カステラまた発売されています。まるでスフレのようなシュワシュワ感をねぜひ試してみてください。じゃあファミリーマート行きましょう。ちょっと中のイラストが逆向きなんですが、まんまる焼き。はい、こちらも前編に引き続きウマ娘プリティダービーのコラボ商品ですね。
で、こちらにはね、なんかね、シールが入ってるらしいです。ちょっと開けてみましょう。あ、本当だ。シールが入ってます。はい、私のはこれね、ウォッカちゃんだそうですよ。あのね、私ね、前編で多分おかしなこと言ってたと思うんですけど、やっと私分かったわ。馬の名前でキャラクターがいるってことなのね。なんでサイレンス鈴鹿がペン回しが得意なんだろうって全然分かんなかったんだけど、そういうキャラ設定なんですね、やっぱりね。こういうシールが全部で10種類、そのうちのランダムで1種類が入ってます。ファンの人はね、これ集めるのにいっぱい買うんでしょうね。はい、で、商品にはこの焼き印がついてるんですが、この焼き印もね、全部で3種類あるらしいですよ。はい、断面はこんな感じ。おー、ぎっちりクリームが入ってますね。中はカスタードクリームです。うん、もちもちの今川焼き、おいしい。もう冷蔵品らしく、しっとりもちもちの生地ですね。その中にもうまたねっとりとした濃厚なカスタードクリーム、この組み合わせがね、すごくいいです。今川焼きって東京では言いますけど、皆さんの地域ではどうですか？私は山口県出身なんで、山口に行った時は大判焼きってこれ言ってました。地域によって呼び方変わりますよね。カスタードもね、甘くて美味しいですね。甘いしね、卵感の強い、あの一番なんか一般的なカスタードの味、それを超ねっとりにした感じです。この食感が最高。ウマ娘プリティダービーのファンの方は、まあ、もちろん別の楽しみもあるんですが、普通にこの今川焼きが好きな人もね、ぜひ試してみてください。はい、では最後です。ファミリーマート言わずと知れたロングセラー商品ですね。スフレプリン、特に何も書いてなかったですが、リニューアルなのかな、または再登場なんですかね。はい、中出すとこんな感じ。相変わらずダイナミックな見た目ですよね。プリンの上にスフレケーキがドーンと乗っかっています。んー、でもなんだかんだ言っても久々に食べますね、これ。うん、はい、おいしい。この食感を知ってるんでね、さっきのローソンの台湾カステラもそうだったんですけど、ふわしゅわっていう言葉をあんまり使えないんですよ。しゅわっていうのはこういうことだろうって思うんですよね。本当にこのスフレのしわしわ感って独特ですよね。で、その下のね、プリンとまた合うんですよ、これが。うん、ふわしゅわの生地の中にこのプリンのね、クリーミーさが加わってめっちゃ美味しい。で、ちょっとなんか塩気感じるな。まあ、もともとこんなだったと思うんですけど、改めてこんなに塩気あったかなって思っちゃったんですけど、今日はちょっともしかしたらただ私が敏感なだけかもしれない。結構甘いの続いてますからね。うん、もう元々お好きな方はもちろんですが、まだ食べたことがないっていう方もね、今なら店頭たくさん並んでますので、ぜひ試してみてください。はい、ごちそうさまでした。後編も美味しくいただきました。今回のおすすめはですね、セブンイレブンから2つ、あのポップコーンの入ったデザートと、あとブラウニーですね。あれね、両方ともね、味がとにかく濃厚でした。で、濃厚なだけではなくって、ポップコーンの方はあのキャラメル味とチョコレート味のね、バランス、どちらも効いてるんだけど全然喧嘩してない。キャラメル味もしっかり楽しめて、でもチョコレート味も埋れてない、それも良かったし、あとブラウニーの方ですよね、いろんな形でチョコレート味がついてるんですけど、外側のコーティングのところも濃厚だったし、中のスポンジ部分もね、ちょっと遅れて濃厚さが来るんですよ。食べれば食べるほど広がるチョコレート感、あとはその表面のチョコレート部分のパリパリ感と、カカオニブのプチプチ感、食感もね、すごく良かったです。どちらもちょっとチョコ好きさんにおすすめの商品にはなりますが、ぜひですね、試していただきたいので食べてみてください。はい、そんなわけで前編後編お送りいたしました。今週ね、もう1本出したいと思ってます。今からね、それ撮影するんですよ。今日2本撮りです。ずっとね、いろんな方がリクエストしてくださってたものです。私もリクエストしたけど、あの人もリクエストしたよな、でも全然やってくれないなと、ちょっと思い当たる点がある方はですね、それかもしれないです。ぜひですね、次回もそれお楽しみにお待ちください。この動画良かったなと思ったら、グッドボタン、そしてチャンネル登録がまだの方は、ぜひぜひ登録よろしくお願いいたします。はい、では今日もご視聴いただきましてありがとうございました。また次回もお待ちしています。ジーナでした。